今日いらしてくださってる方は、僕もそうだけど去年の今頃は公開なんてできるなんて思ってませんでした。ああいうことがすげえ笑ってくれる、嬉しい。だけどいろんな奇跡的なことが起こって、いや本当話すとすごい長いんだけど、すごいいろんなことがあってなぜか今日こういう日を迎えることになりました。ちょっと泣けちゃう人は泣けちゃうよねと思います。そんな奇跡的な公開、そしてその前にみんなで大公開試写会ですよ。こんなことができるってすごいですね。ありがとうございます。今日長いと思いますが、ね、ちょっとパジャマパーティーみたいな感じで。本当だ、ね、みんなパジャマ持ってきた、ね、持ってきてない。ね、そういう感じでなんか楽しくワイワイできたらいいなと思っておりますね。皆さん最後までよろしくお願いいたします。お願いします。僕てかみんなこのキャスト陣スタッフさん、待って僕っていうのになんでその膝を曲げるの。みんなそのマラヒが出ちゃってパタリロ、ね、パタリロが大好きなんですよ。誰だよそれ。パタリロを愛しているんです。だからこうして本当に祝公開なんですよ。本当にこう祝いの場だと思って、本当にこう集まってくださった皆さん、そして応募してくださった皆さんのこの愛をね感じれる日にしたいです。なので皆さん今日は楽しんでいてください。終わりました、せっかくねこうやって並んだから今回の映画、はい、なんか先生はいろいろ出来上がりとかもご覧になりましたけれども、はい、舞台と比べてとかなんかいろいろありますか。大きくは変わってませんですって。要するに舞台をちょっと映画っぽくしてみましたっていうだけの話ですから、うん、あまり期待しない方がいいと思います。いいこと言った。何しろ映画撮るのが初めての人ですから。そうなんですよ、僕映画撮ったことないんですよ。もう確実なブレインをつけてくださいっていう確約のもとに現場にいたってだけですからね。そう、現場スタッフがバジェットバジェットってなんだっていう予算のことらしいんですけども、何にも知らなかったって。舞台では言わないんですかね、そういうこと。バジェットって言わないですよ、金って言いますよ。検索さん金ねっすって終わりますからね。うん、その分かりやすいね。バジェットって言われたね。舞台の時のやつなんですよね、うん、まあ、はっきり言うと使いましたんだよね。ね、でもありがたいです、こんなすごい大きく僕をこう出していただいて、しかも相川翔さんとか西岡徳馬さんとかいる中でキャストの名前僕の名前しか書いてないんです。本当になんか申し訳なくって。本当だ、すみませんって思って。本当だ、ねえ、ねえ、本当だ、ね、相川さんあんな顔して吠えてんのにね。そうですよ、すみません本当にっていう、 大変もう恐縮しておりますが、うん、ありがたいですよね、こんな素敵なポスター作っていただいて。ね、僕はすごいもう他人っていうか、もう客観的に見れないんですよね。もうずっと自分がこう携わってる作品なので、だからこうずっとお客さんの反応がすごい気になってるんですよね。あ、そうですね。はい、だから今日こう見た人たちの感想がとっても気になりますので、面白かったよとかつまんなかったよとか、そういうのはツイッターとかで書いていただければ、僕エゴサーチするの大好きなんで読みます。はい、もう何でもどんとこいっていう感じなので、ぜひ皆さんつぶやいてください。でも今回映画ならではの表現方法もちゃんと入っていますので、いろいろありますね、はい、アニメもあり CG もあり。そうね、だから空間がすごい広がっているので、こんなでっかいスクリーンで見れるって信じられない。そうそう、本当だ、本当にちょっとチェックに僕朝来たんですけども、さすが、うん、これ流しちゃいけないなって思う。すごいパロディとかオマージュ、そういうものがいっぱい入っていて、その巨大化しちゃうところとかも、うん、もう何個もオマージュが入ってるんでね、皆さん、あ、これきっとあれだと思いながら探しながら見ていただけたらな、いいなと思います。よく言えばオマージュ、うん、普通に言ったらパクリ。